トカゲ生まれた。マジで。今日卵のやつを見たら、覗いたら卵がもうすぐ一つだけ孵化しそうだったので動画にしました。ねえ、カビ生えたかなと思って別にしといた方から生まれ始めとるね。うん、じゃあ鼻見えとるの分かるかな。鼻が今見えてるので、もう少しで生まれるので、生まれるまで今しましょう。動いとるかもしれん。嘘。お、なんか今ビクって動いた。頑張れ。すごいね。ね、初めて見た。初めてではないか。うん、久しぶりだよね。でもキッペチカちっちゃい頃やったからあんま記憶いないかも。いや、そうやね。母ちゃん、ん、すぐそこに入れんといかんじゃね。うん、なんかここに移動させる。そうするか。うん、そうしようか。じゃあ一回止めようか。そっと。これ動いとるやろ。本当や、ピクピク動いとる。ピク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 ピして、多分今ちょっと体が見えた気がする。いや、僕は打てない。いや、今動いとる、動いとる、めっちゃ動いとる。なんか動きは、ほら、さっきいっぱい体が見えたような気がしたんやけど、動いとる、動きが速くなっとる。なんかいや、毒ってなんかなった。どう、ハンタそこから見ても慣れた。うん、うわぁ、ちょっと冷えたの。生命の誕生だ。でも瞬間はサプライズみたいな感じで、はい、わかりました。あ、元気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 、めっちゃ荒れてる。思ったんだけどな、うん、あの大きさだったらさ、うん、でさ、ダイニエル、いや、大黒龍さん、トカゲ生まれた。マジで生まれた。うん、クソ小さい、めっちゃ可愛い。今ちょうど動画撮っとった。気づいたら生まれてたね。カメラでは撮れたけど。1時間ならすぐでどうする？見に来てもいいよ。見に来てもいいよ。気をつけてこいよ、陽介、慌てずに。オッケー。気をつけてねって聞こえとるか、お母さんの声。めっちゃ可愛い。手に一回乗っけてみたいな。いや、まだでしょそれは。一回殻って食べるんかな、この子。うん？殻。殻は食べないね。すごい登っとる。ちっちゃいね。かわいい。っていうか生まれてよかった。っていうか
ていうかこの子の口のサイズに合う餌を取ってこないかんやん。この子にいます、ちっちゃい。お誕生日おめでとう。よかったね、頑張ったね。たくましく生きるんだぞ。眠いか、疲れたね。卵の殻やろ。よっしゃ、めっちゃプリプリやん。プリプリでなんかヌメヌメしてる。めっちゃ可愛いね。え、すごい。でもこんな生息から掲げないんや。そう。え、それさ、赤色じゃなかった？あ、それは赤色って、ああ、そうやね。ちょっとなんかもっと濡れとったしね。こんなちっちゃかったねんな。うん。何食べるんや。この口のサイズに合う虫、虫ちゃんや、虫ちゃん。大丈夫。チキチキバーン、バーン。あとで捕まえる？うん。ね、暑いけどちょっと。ね、結構今日まで高速できたね。ちっちゃいやつで捕まえないかんで。早速赤ちゃんトカゲの餌を取っていきます。イエーイ。こいだよ。こいだだけ。え、マジ？うん。こいだったらめっちゃちっちゃいやつめっちゃ入る。うん。ちょっと待って、一回もここで収穫されてるかもしれない。入ってるやろ。ちょっと待って、一回入れるわ。でもトカゲ赤ちゃんなんか2日ぐらいは食べんらしいよ。なんかお腹にある。お腹と同じように食べる。うん。母ちゃんまだ全然取れないよ。取れてなさそうで取れとれんで、それ入っとる。でもそれ、うん、入った多分。入っとると思う。入っとる入っとる。アリがめっちゃ入っとる。このわけわからん虫で入れてもらう。魚見たらね、これね、ただのね、石ころだよ。サイド、小さい。うん。食べてみたらマジで。お、なんかほら、口についたやつ、なんかくっついちゃったんかな、口に。なんかの種が。ね、わけわからんの、大好きな足に吸収するの。これよ。これ。それ入れてたってみんじゃ食べるかもしれんし、食べれんかもしれん。でも大きくなったら食べる。何もさ、ないとこでもさ、ガーって入るよ。なんか口の横についちゃってるよ。ありました。食べかすじゃない。入った。野生の子二人が見つけました。ここどこだ。あ、本当や。かわいい。かわいい。これが野生の子です。野生のカナヘビの赤ちゃん見つけました。今日もうちで生まれたよ。ここだでよ。あ、すげえ。バイバイ。なんかザラザラしてる。ザラザラってなんかたくましく育ってね。バイバイ。そう、これぐらいでいいよ。赤ちゃんとかまだ1匹やし。追いまーす。くらーい。このチャンネルでは我が家の動物たちとのまったりのんびりした日常をアップしています。動物が好きな人やちょっとほっこり一息つきたい方に楽しんでいただければ幸いです。もし動画を見て面白かったと思っていただけましたら、ぜひ高評価よろしくお願いします。チャンネル登録もしていただけるととっても嬉しいです。また感想や我が家のことで知りたいことなどありましたら、お気軽にメッセージいただけると嬉しいです。
それではまた次の動画で。バイバイ。最後までご視聴ありがとうございました。